何や、スコピクピクやったな、シュポピクピク。まあ、シュポピクピクして。かわいいね。けど。かわいいね。かわいいね。まこちゃんがね。黒板ありがとうございます。今日は2位で終了かな、どうなの、こっから。ねえ、爆投げとかあるのかね。1位で終わりたかったけど。2位か。初日1位で終わって安眠したかったけどね。爆投げはないか。さすがにもう3時だし。さすがにきついか。いただきます。うまっ、うまっ。これトマト焼きそばっていうかナポリタンですね。ナポリタン、完全にこのスパゲッティのナポリタンです。これトマト合いますね。さあ、ちょっと味濃いかな、飽きちゃうかな、ずっと取ってるとこれ。うまいけど最初は。味が濃い。最初はうまいけど、半分ぐらい食ったらこれ飽きちゃうもん。あ、豪華ありがとうございます。豪華ありがとう。感じる方ありがとうございます、徳明さん、ここ。いつもありがとうございます。いや、ご飯と一緒に食ったらこれ、ちょっと血糖値やばいんで、そしてちょっとご飯はやめた方がいいと思います。さすがに。いや、これ2個入れて、これ1個でよかった。1個でもクソ多いんだけど。これ2個いたら完食できない。味濃いな、これ。トマト全部入れなくてもよかった、これ。いや、うまい。ナポリタン好きな人はおすすめですね。スパゲッティ。ああ、5倍、ツイッターフォローして分かりました。DM 送ってください、ツイッターの方に。はい。ただ、俺のフォローって、今だけ10個投げても、ただ、このイベントで、この10個だけしか投げなかったら外しますからね。まあ、そこは俺の自由じゃん。一応、フォローはしますけど、こう、継続的にアイテムを投げないと、フォロー外すから。俺、そうしてんだよ。いつも相手を投げてくれる人はフォローしてんだけど、ツイッターで。あれです、カタカナ型1個あれです。で、ひどくないでしょ。だって、ちゃんとフォローしたら守ってるわけだから、そっから相手も1個も投げないとか、別に俺のファンでもないし、フォロー外しても別にいいじゃん、それ。別に俺の勝手なんだから。俺にフォローさせたいと思うようなリスナーになれ。そうだろ。上納金を納める。まあ、そうですね。そんな感じですね。お前何様？よっさん様だよ。覚えときな。深夜の帝王よっさん様だよ。覚えとけ。脳に刻み込んどけ。二度とそのコメントを書かないようにな。だから別に俺はアイテム投げてくれたら自然にフォローするから、言わなくても。だけどそこまで俺にフォローしてほしければ、まあ10個でフォローするよって。フラッチ学園。
いや、ゴミクズって言うんだったら別にフォローね、しなくてもいいじゃん、みたいな。アイテム投げてフォローしてくださいって言うんだったら、しますよって。地震？やばらくないっすね。あ、東京地震だったんだ。茨城全く地震ないっすね。震源地だから、東京寄りなんですよね。茨城は地震がないです。発信源神奈川とかなんじゃないの？同じ関東でも北関東ではない、ね、震源地。ホノルル、ホノルルってどこ？海外。海外住んでると見てんだよ俺の放送。東京入れてらしいよ、ちょっとね。でも地震もそろそろ大きいの来るって言うけどね、大地震が。あ、震源千葉なんだ。でも千葉の下の方じゃない？千葉の、あの東京寄りの方だったら茨城も来る。俺茨城の千葉寄りの方だから、多分千葉のあの館山とかあそこら辺じゃないの、下の方、うん、鴨川とかじゃないと茨城も揺れるはずだから。絶対ヘアバンド可愛い。そうでしょ、南西でしょ、だ鴨川あたりじゃない、俺の言った通りじゃん。鴨川あたりです、思うよ。美味しい。ただちょっと飽きてきた、味が濃いから。これトマトのソースちょっと入れすぎた、全部入れちゃったから。この時間はなんで閲覧伸びんの？だやる、あの、放送がないんでしょ？面白い放送やってないんでしょ？ DM 送りました。わかりました。だから、ふおっちさんちゃんと見てるからね、俺は。このイベント5日間、ね。まあ、最低ノルマ、ふわっち学園200個ぐらい投げないと外すかもしれないんで、そこは許してね。そこはまあ別にね、昼飯を20日分抜けば、ね、いい話だから、20日ぐらい抜けるでしょ、昼飯、ふおっちさん。俺の旅にね。まあ一応フォローはしますけど、この5日間ちゃんと見てんでね、ふおっちさん。いや、きつくないよ。俺の囲いだったら、最低でもそれぐらいしてくれないと、だってスクールバスになれないもん。20日？いや、だから別にじゃあ、昼飯じゃなくて夜飯でもいいじゃん。夜なんか食わなくたって死なないって、20日間。うん、トマト焼きそば、簡単に作れるよ、こんなの。あの、動画、YouTube とかで作り方上がってる。あ、でも、ね、うまいね、トマト焼きそば。別にふおっちさんだけじゃないよ、ね、君たちも明日から20日間ね、夜ご飯抜いて